はい、帰ってきて、でね、写真の加工をしております。はい、部屋着に着替えました。部屋着は2年前の生誕祭でファンの子にいただいたジェラピケです。もう4月なんだけどまだジェラピケ着てます。これで下は半ズボンって形でいつも過ごしております。ちょっとだけ洗い物が出たので洗い物をしたいと思います。今日の朝洗っといたこういう子たちを元あった場所に戻します。で、ちょっと濡れてるからキッチンペーパーで軽く拭く。うわ、めっちゃ濡れてるこれ。なんか乾いてないの。はい、そしたら洗い物をします。前までは家事の中で一番嫌いな家事が食器洗いだったんだけど、もうそんなこと言ってらんないので頑張ってる。フルーツどうしよう。最近は1日3種類以上の果物フルーツを取るようにしてて、今日1回もフルーツを食べていない。結構やばい。グレープフルーツとキウイがめちゃめちゃ残ってる。これでもお腹は空いていない。どうしよう。食洗機に入ってた。これめっちゃ可愛い。このお皿はこうネットこのブランドでのやつをネットで買ったんだけど、ここめっちゃ安いのにめっちゃ可愛いお皿があるから、可愛いお皿を探してる人は買ってください。ちょうどお風呂が沸いたのでお風呂に入りたいと思います。一通りゆっくりしたので。なんか妊娠する前は一人で入ってたんですけど、妊娠してからなぜか一緒にお風呂に入ることが多くて、いつも基本的に一緒にお風呂に入ってるので、今日も彼と一緒にお風呂に入ります。はい、じゃあお風呂に入っていきたいと思います。はい、お風呂上がりました。で、今隠れてるところの保湿だけ終わってるのでパパッとやっていきたいと思います。夜はこれ使います。リードルショットの300。やばい、もうない。導入美容液らしいので、一番最初化粧水より前に塗ります。で、首もちゃんとやる。化粧水と乳液はコットンで塗ります。まあ、一番近くにあった穴を使います。コットンにひたすらこういう感じで、これを顔にこういう感じで塗ります。したらそのままほっぺただけコットンパックしています。で、コットンパックをしてる間に、これは妊娠する前からのものなんですけど、デリケートゾーンはこれで保湿をしてます。もうほぼなくないんだけど、イロハの VIO トリートメントローションで今も変わらず塗ってて、おっぱいはこれを塗ってます。これ多分ママさんみんなこれ使ってるんじゃないかなってやつ。ママ&キッズ B アップホワイトバストデコルテ用トリートメント乳液ってやつを、このこことここら辺に全体に塗って、でおっぱいマッサージして今って感じです。お腹は妊娠線ができないように重めなクリームを塗りたいんですけど、これとセットで買ったママ&キッズナチュラルマーククリーム低刺激ボディ用クリームってやつ、これをお腹と腰とお尻に使ってます。毎日なので、これをまずお腹に塗っていきます。大体こうぐらい塗ってめっちゃ塗る。
これ手跡めっちゃ出てる。なんか最近めっちゃ出てきた感じで塗ったらってしまいます。ちなみにこのズボンはシーンで買ったんですけど、めっちゃいいです。そしたら次、背中と手足なんですけど、これはセタフィルモイスチャーライジングローション、これドンキで2000円しないぐらいで売ってるやつなんですけど、これを妊娠する前から使ってます。これを塗るんだけど、ちょっと一回こういう感じで保湿して、でもう一回パックおでこにしよっか。次、足と背中はもう塗ってあるので、手だけだいたいこんぐらい取って、でこういう感じ、うわーってんで、お風呂上がりって女ってマジで大変だるすぎだから、本当にお風呂が嫌いでいいかも。肩がでいいかめっちゃ乾燥するんですよ、なぜか。だから肩ちょっと重めに上からもう一回塗ります。そしたらボディケアは終了で、パックする日としない日があるんだけど、今日はたまたま朝パックしたので、今日は夜はしないでいこうと思います。どうしよう、美容液いつも変えてるんだけど、ここに今ちょうどニキビができちゃったので、揃えてアヌアでいきたいと思います。いつもはなんか妊娠中ってメラニン色素を吸収しやすいらしくて、シミができやすいらしいのね。それが嫌で、妊娠してからシミ予防系の美容液に変えてたんですよ。ニキビできた時はこのアヌアのこれにしてます。したら、はい、乳液、今日は全アヌアですね。なんか日によって変えてるんだけど、ちょっと今日はお風呂上がってから結構時間が経ってるんですよ、実は。なのでパパッと終わらせたいから、もう目につくやつを塗っちゃいます。はい、こんな感じで乳液塗れたら、最後豆乳イソブラボン、イソブラボンアイクリームでアイクリーム塗ります。なんか目のシワは一回できたらもう消えないみたいな、よく聞くのね。あとは目は本当に若い時からケアしとけば、本当に年取った時に自分に感謝する時が来るってよく聞くので、20歳超えてからアイクリームはずっと塗るようにしてます。はい、そしたらスキンケアが終わって、このまま髪の毛やるのは疲れちゃうので、10分15分ぐらいパパッと携帯いじってから髪の毛を乾かします。はい、そしたら髪の毛をやっていこうと思うんですけど、あれさっき部屋着でゼラピケを紹介したと思うんですけど、寝るときは最近もう暑いので毛布をかけたいけど服はあんま着たくないタイプなんですよなのでだいたいこんな感じで半袖で寝てます。まず髪の毛を乾かす。でこの櫛めっちゃいい、どこのなんかちょっと高いらしい、知り合いからこれもらったんですけど、めちゃめちゃいいです。これケラチナム13の水状のトリートメントで、なんかニュアンスで、これめっちゃ水状でベタベタもしないし、水なのにこれつけるだけで死ぬほどサラサラになるんですよ。だから次ウルリスの紫色と、さっき紹介したこれのミルクバージョンを混ぜて使うんですけど、だいたい 1.5 プッシュに 1.5 プッシュぐらい、オイルとミルクを混ぜて使います。レイカはこういう感じで毛先からつけて髪の毛につけるイメージ。ドライヤーはキヌジョ
の新しいやつ、これでドライヤーしていきます。はい、こんな感じでドライヤーで乾かし終わりました。したらこれは結構ガチで日課なんですけど、さっきってかお風呂上がりに顔を拭いたティッシュみたいなのがあると思うんですけど、これでこれの裏面で鏡と洗面台を拭いていきます。なんか男の人って本当に歯磨きとか高い位置からペッて唾出したりするじゃん。だから鏡にさめっちゃ飛ぶのよ、唾とかなんかそういうのが。それが本当に嫌で、でも別に言ったところで治らないんで私は言わないです。言わない派ですね。まあ拭けばいいやぐらい、冷夏的には。で洗面台も結構、洗面台ってほこりマジたまるから拭いていきます。そう、今エクステをつけてるんだけど、エクステつけてる時って死ぬほど髪抜けるから、排水口に溜まった髪の毛とかもこのタイミングで取っちゃいます。そしたら歯磨きをしていきます。歯磨きはこれ歯磨き粉、これめっちゃいいって聞いて知り合いからこれにしてます。ちょっと高い、1500円ぐらいで高いんですけど、いいらしくてこれにしてます。はい、歯磨き今終わったので、あとはもう寝るまで携帯いじってるか、寝室の天井にプロジェクションマッピングがあるので、それで彼と一緒に何かを見たりして寝落ちる感じです。はい。